人の命運は天に輝く星が示す。世を騒がした黄金の乱の首謀者張角はその肖像とともに消えました。しかし戦乱は続き、大地から死の匂いは消えません。戦乱の元凶となっていたのは私欲に走る高官たち。その元凶を断つため英雄たちもまた動き出します。帰ったのかい交渉。老子が心配していたぞ。お客さんかい？珍しいね。うん、そんなところ。ごめん、急いでるから。老子様、老子様。山に妖魔が現れてね。老子が調べに向かったよ。ありがとう。老子様が心配だわ。でも山に行くのならしっかり準備しないと。Thank you.
この扉の向こうが天柱山よ。準備はいい？交渉についてきたんだっけ。せっかく来たんだしゆっくりしていきな。わかんないことがあったらみんなに聞くといいよ。黄金と戦った義勇兵ってのは戦を生業とするって大変。ここが気に入ったのなら気の済むまでに。ここに来れば会えると聞いてな。まあこの虎が目を見張るほどの功績であったな。褒美というわけではないが受け取るがよい。ごきげんよう。散らかってしょうがないんだけど、どうにも止まらないのよね。
新顔か。わしはこの里で勇士の、その目つき。あんたも仙人目指してここに来た口か。まあいい、俺はな、金色に輝くセミを集める。いらっしゃい。じゃあなかった。お、みんなに親切にしてもらえるし、妖魔にも襲われない。おかげで腕もめきめき上達してるよ。いつかお返し。この扉の向こうが天柱山よ。準備はいい？老子様を見つけないと。山頂に向かってみましょう。任せて。山は私の庭みたいなものよ。